ル初心者な友人からマーベルライバルズでサンクタムステージの冷蔵庫にはなんで化け物が入ってるのと質問が。答えはドクターストレンジの食事だからですね。なんでもストレンジは魔法の使いすぎで体が変異してて、化け物料理でないと栄養が取れなくなってたそうな。そんな化け物料理を作るのは皆のアイドルウォンさんで、ご本人曰くウォンさん作のフリカッセは絶品だとか。自分で言っているのがとても怪しいですね。ウォンさんが家出をしてからはストレンジ先生ご本人が料理をしてる様子。ちなみにこの化け物料理はハンセン病の味がするらしいんですよ。どちらにしろ何があっても絶対に食べたくはないですね。